佐島港前継、佐島中心部佐島港事務所佐島とは、瀬戸内海のほぼ中央、芸与諸島の一つの有人島。湯気瀬戸を挟み湯気島の南西に隣接し、湯気島との間に、湯気大橋がかかっている。北は、行きな島と隣接し、行きな島との間には、行きな橋がかかっている。西に岩木島、赤尾根島。これらの島々と上島諸島を形成している。 愛媛県けん郡上島町に属する。南北に細長い形をしており、島内に急峻な山はなく、比較的平坦な地形をしている。柑橘類を中心とした農業の島で、漁業は盛んではない。かつては、陰の島の造船所への通勤者も多くいた。人口667人。透明の由来は、牛間に対して左島から来たものとされる。一部は、 瀬戸内海国立公園区域に含まれる。古くから明け、島内に古墳跡や石棺跡があるほか、平安期からその名が古文書に見られる。中世には放課題も置かれていた。江戸期には今治藩に属し、江戸時代から明治にかけて佐島村を、形成、1889年湯気村の一部となり、1958年湯気町。 2004年10月上島町に、佐島の名は、現在も大あざなに残る。湯毛島、生きな島との間にそれぞれ橋がかかっている。上島河橋の一部、芸予観光フェリーの今治港、羽生港の快速船が佐島港に寄港している。隣島の湯木島には、因島からフェリーがある。航路運賃、時刻表、ありがとうございます。